意外と知らない話ですが、今日はカワウソについての雑学を紹介します。カワウソは川や湖などの水辺に住む可愛らしい動物ですが、彼らの生活は水中に特化しているんです。カワウソは非常に優れた泳ぎ手で、まるで水中のスーパースターのよう。彼らの体は流線形で、短い足と強い尾を持ち、これが泳ぐための完璧な設計になっています。水中ではカワウソは素早く動き回り、魚や小さな甲殻類を捕まえるために巧妙な技を使います。また彼らは水中での視力も優れており、目の周りには特殊な膜があり、これによって水中でもはっきりと物を見ることができるんです。さらにカワウソは非常に社交的な動物でもあり、仲間と一緒に遊んだり協力して狩りをしたりする姿が見られます。彼らの楽しそうに泳ぐ姿は本当に癒されますよね。もしこの話が面白かったら、ぜひいいねとフォローをお願いします。